はい、皆さんこんにちは、テイオです。今回もオーサーバトルの対戦リクエストマッチやっていきたいと思います。今回の相手は青さんですね。青さん62530という方ですね。以前に一度やってますね、この方とは。はい、フーゴですか。なかなか珍しいキャラクターが来ましたね、フーゴ。フーゴはまあ一応まあボスのね、実際はね五部で途中で離れちゃうんですが、まあ実荒木先生のね本来の設定はなんか、ボスが送り込んだスパイっていう設定だったらしいんですよね、フーゴは。はい、だから掛け合いもなんかまた裏切るのかみたいな感じに言ってますよね。はい、とりあえず一試合見いきましょう。よっしゃ、一試合目取りましたね。一試合目じゃない、一本目。おお、いいコンボですね。あれ繋がるんですよね、確か。よっしゃ、はい、一試合見てましたね、フーゴ。実に懐かしいですね、フーゴ。まあね、本当にフーゴはね、結構割と優れてはいるんですよね。性能的には割といい感じにはなってるんですが、もう一歩足りないかなっていう感じなのかな。僕のね、実弟ですね。自分の弟がね、使ってたんですよ、以前ね。はい。その対戦動画も、僕のチャンネルにはあるんですが、まあ、本当に、強いですよ、フーゴ。やっぱダウン中の相手にね、普通に毒を食らわせられる。一方的にね、ダメージ、体力をゴルフ削っていけるっていうところで、だいぶ強いと思います、フーゴはね。さあ、2試合目、ディアボロということで。今のは？おっと、全く同じことが。よっしゃ、2試合目の1本目出ましたね。おっと、ちょっと飛び越えてしまったような。
お何気に、おお、フォードメダーのプッツンで通りましたね、1本。おっしゃー、危ない。2試合目取りましたね。意外とトドメダー、プッツン、トドメダーが来るとは思わなかったですね。意外とあれ使ってる人少ないんでね、あれ。本当にもう最後のミリ削りをしたい時に使うっていう感じですかね。はい。3試合目。よっしゃー、巻き返したったぞよっしゃ、3試合目取りましたね。危ない。なかなか青さんっていう方もなんかディアボロ結構練習してきたみたいな感じですかね。なんとなくそんな感じがします。4試合目いきましょう。危ない。さあ4試合目の1本目ですね。よっしゃー、
4試合目出ましたね。よかった、よかった。はい、次5試合目。まあ、ミラーリングマッチが本当に最近多いんでね。ディアボロもね。さあ、5試合目いきましょう。よっしゃ、5試合目の1本目。よっしゃ、削り切ったね。よし、なんとか。よし、5試合目取りましたね。よーっしゃ、危ない危ない。最近は本当にね、もう帝王の座を狙ってね、いっぱいなんかミラーリングマッチばっかりしてる感じがするんでね、なんかあんまりな、帝王僕をね、なんか倒したからとかね言って、正直帝王に帝王の座を奪えるとかね、そういう感覚は正直持たない方がいいと思いますよ。正直ね。はい。世間的なもう、イメージがもう定着しちゃってるんでね、僕、イコール帝王みたいなね。はい。6試合目ですね。よし、6試合目の1本目。よっしゃ、6試合目取りましたね。パーフェクト。なんでまあ、普通に、まあ僕がね、なんかその帝王とか真の帝王とかっていう、やっぱイメージがだいぶもう世間的に定着しちゃってるので、僕にね、なんか勝ったからとか、勝ち越したからとか言って、その座が変わることはないです、正直ね。はい。なんで、あんまり、躍起になってね、こう、ディアボロで、こう、勝ち越そうとか、あんまり思わなくても別にいいと思いますよ、正直ね。最近、ミラーリングマッチが非常に、ディアボロを使ってる方がね、非常に多いんで、まあ、そう、言ってみましたが、まあ、正直ね、あんまり、そこはあんまり考えない方がいいと思います。
うんうん、ワンテンポ遅かったな。よっしゃ、7試合目の1本目ですね。うん、7試合目取りましたね。うん、さあこっからが、こっから実は本領発揮という罠はないですよね。はい、さすがに8試合目まで来て本領発揮とかね、それはないね。うん、さあ8試合目いきましょう。おっと、本領発揮か、まさかキャラクターチェンジということで、誰が来るのか。はい、8試合目ですね。さあ、この待ってる間はちょっと緊張しますね。楽しみ。おっと、ディオ。ディオか。ディオはね、うん、かなり、まあ、人気があってかっこいいし、まあ、スタンドの使ったコンボがね、かなり、まあ、複雑で、見栄えが非常にかっこいいっていう、まあ、ロマンキャラですよね、一部ね。一種のロマンキャラ。キャラ的にはそんなに強くないという感じですかね。あまり、まあ、個人的にも戦っててもそんなに脅威は感じないんでね。お。最後のとどめ。吸気される。8試合目の1本目。まあ、ダメージで回復できるっていうなら全然ありじゃないですかね。よっしゃー、8試合目取れましたね。うん、青さんのメインキャラクターはディオかな。ディオっていう感じがありますね。キャラ使用率もなんかそんな感じでしたしね。さあ9試合目いきましょう。ディオ、僕もね、前回コンボとかはちょっとやってみたいなとは思ってるんですけどね。
よっしゃ、9試合目の1本目ですね。私をもう一度よく考えろ。この世で矢を持つには、恐怖だよ。私を、俺をよく見ろ。ふさわしいのは誰か。もう一度よく考えろ。この世で矢を持つには、これを一本で何も持って。おっと、早すぎた。ふさわしいのは誰か。青ざめたな。もう何も持って。よっしゃ、危ない。いやー、ちょっとこのベンキーっていう投げがね、初めて決まったんですけど、あー、ちょっとコンボ見しちゃったな。プッツンがちょっと早すぎたっていう感じですかね。あそこから華麗に決めれたらちょっと良かったんだけどな。さあ、ラスト10試合目いきましょう。よっしゃ、10試合の1本目。じゃあ10試合目取れた。はい、やりましたね。というわけで一旦ここで終了にさせていただきます。はい、というわけで今回は青さん3なんとかじゃらっちゃって数字の、羅列が入ってる方と10試合やらせていただきました。前回も2回目ですかね。2回目ですね。青さんというのは。はい。いや、普通に強かったと思いますね。特にディアボロを、やっぱりその最近はそのディアボロがね、非常に、ミラリングマッチ率が非常に高いっていうね、まあ僕の影響だと思うんですけどね、ほぼほぼ。その非常にディアボロを使う方がめっちゃ増えてるっていうところで、まあ、その、青さんもその、まあ、例外ではなくて、まあ、普通に頑張って、まあ、ディアボロちょっと頑張って鍛えてるのかなっていう感じはしましたね。で、まあ、メインキャラは多分、ディオなのかなとは思うんですけどね。キャラクター使用率を見る限りは。で、最初のフーゴね。フーゴめっちゃ珍しかったですよね。フーゴ、普通に、めちゃ強キャラっていうわけでもないですけど、火力はめっちゃあるキャラクターなんで、正直めっちゃ減ります。僕が過去にね、弟と対戦してた動画があるんですが、そちら良ければ見てください。めっちゃ強いんで、フーゴ、はい、読み次第でコテンパンに僕は完封されてるぐらいボコボコになってる試合もあるんで、はい、ぜひ見てみてください。この動画の最後にまあリンクをね貼っ付けてあるので、ぜひよろしかったら見てください。じゃあ今回は青さんですね。青さんなんとかんとかっていう数字の方と10試合やらせていただきました。本当に強かったです。
はい、じゃあまた次回よろしくお願いします。では今日はこの辺で終了しますね。ありがとうございました。